低圧ネットワーク方式に関する記述として誤っているものを一つ選ぶ問題です。1番から見ていきますが、まず低圧ネットワーク方式が何かというと、低圧の受容化に対して格子状の配電線で電力を供給する方式で、メリットとして短絡事故などが、起きた時、もう一方から配電をし、電力を供給することができるので信頼度が高いというメリットがあります。また1番が、特徴として、挙げられます。一般的にネットワーク変圧器2次側に保護装置としてネットワークプロテクターが設置されており、ネットワーク変圧器1次側の遮断機やヒューズを省略することができます。1番は特徴として正しいことが書かれているので問題ないです。2番についても問題がありません。低圧配電線路を格子状に接続したネットワークから各受容化に供給する。3番が誤りになります。給電線のうちの一つに事故が発生すると、他の健全な給電線に供給系統を切り替える間、低圧配電線路が停電する。こちらは、1番で説明したように、一方から供給できない場合、もう一方から供給することで信頼度が高いという特徴が、あるため、停電しない、一つの事故では停電しないというのが正しい文章になります。したがって3番が正解になります。4番5番の文章も見ていきます。4番、樹脂状配電線路と比較して電圧変動や電力損失を小さくできる。樹脂状配電線路、何かというと、まあ、樹脂状に、配電が、枝分かれしていく方式です。この特徴が電圧変動と電力損失が大きいです。したがってネットワーク、方式の方は樹脂状配電に比べれば電圧変動、電力損失は小さくなります。5番、建設費が高くなるので大都市のような需要化の多い地域で用いられる。はい、低圧ネットワーク方式の唯一の短所が建設費が高くなるということです。したがって大都市の中心部にのみ、採用される方式になります。